コメントでですね、ビーズのライブの際、リハーサルはどのようにしてたんですかと、特にドームやアリーナなど大きな会場にする際、どのような手順でリハーサルをしてたのかと、大変興味があるのでよろしくお願いいたしますと。ホールでやるときとね、ドームやアリーナでやるときとかは、リハーサルの手順っていうのはね、基本全部一緒なんですよ。実はドームの時もアリーナの時も、普通のホールの時、だから2000人クラスのホールとかだと、ほとんどステージの大きさ変わんないんですよ。そのステージのだいたい標準的な大きさっていうのが、プロ用のリハーサルスタジオとしていくつか都内にあって、で、そこでよくやってたんですよね。いつも同じ場所です、やってるのが。だからドームとかアリーナだからといって、違う場所でやってるわけではないです。なんで手順も全部一緒です。手順って言ってもね、なんとなく曲順決めて、で、それから、だいたい1回目っていうのは、じゃあちょっと聞いてみますかって感じで覚えてないんだよね。だからちょっと聞いてみて、その場でまたもう一回コピーして、ことがその3でも僕とか全然できるから、そこでまあ聞いたら思い出すんで、そこでちょっとややこしいところとかで、あれこれどうだっけと、ちょっとごめん、あの辺ともう一回聞かせて、みたいな。2サビの終わりとかはどうなってるみたいな。まあ一応だから譜面はレコーディングの時の譜面はあるんですけども、そこにこう書き込んだりとかしてたのかな。だいたいレコーディングの時とかはだからそうやって書き込んだりとかね、フレーズとかだったらそれ書いたりとか、僕はフレーズね、聞いても覚えれない人なんで、譜面に書くしかないというか、まあ、あとはどのような手順っていうと、曲順は大体、ビーズの二人が決めていて、で、それに対してちょっとずつ、一曲ずつ最初のうちは、大体ね、1ヶ月ぐらいやるんですよ。日曜かな？土日休み？土曜はやってたのかな？昼の1時か2時ぐらいから、夜の8時か9時ぐらいまでやって、で、午後帯とかは、彼ら二人が取材やったりとか、そういうふうなことをやってて、暇だったりすると、その時はだから僕がマニビュレーターとかをやってた頃は、その時間を使って、いろいろ手直しをしたりとか、そんなことをやってました。終わりの方になると通したりとか、で、そこで流れ見てちょっと変えたりとか、そんな感じです。はい。この話がですね、面白いなと思ったらですね、チャンネル登録をしていただけるとですね、チャンネル登録がですね、1000人超えると、なんかいろいろといいことが起こるので、なんか、ぜひぜひお願いしたいと思います。よろしく。